こんにちは、ブルーホースです。ということで4年目やっていきましょうか。100年後に破産する社長ブルーホーススタートです。ということでね、4年目やっていくんですけれども、嫁さんに相変わらず怒られてですね、まあ、嫁さんっていうか友達とかさ、あの会長なんだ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 な、友ちゃんは何5から6使えるんだっけろ、はに、あ、残念でした、また来てね、かわいそうです、ピロケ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 ロ、あ、ずるい、破産しろよ。でね、お前学習能力ないかと。2年目の時に、1年目がクソやかましいだけの実況になってたんだから、もっと冷静沈着で、もう32のおっさんなんだからさ、もっと落ち着いた実況やれよって言われたらさ、2年目も3年目も4年目も結局変わってるじゃねえかって言ってね、まあ、激怒されましてですね。まあでもそんなことは関係ないですよ。僕のゲーム実況なんでね。ということで、高岡買いましょうか。昔高岡っていう名前の可愛い女の子がいたらすれば、なんかまとめて買うよって言われたんだけど、まとめて買いません。ちょっと待って。でチューリップ園、オッケー、こう、これで1を出さなきゃいけないっていうシビアな高岡陶器、うん、そうそう、高岡っていうね、小学校、中学校が一緒のね、一個下のね、女の子がいたんですよ、同じバスケ部でね、うん、あの子はまあ、可愛かった、雑誌の、あぶねー、あ、超あぶねー、ドキドキさせやがるぜ、こいつ、最果てカードで飛ばしちゃいましょう、あー、旋回パートで使ってしまったんだ、しかもあいつ、潜在一宮カードで、潜在四宮出して、速攻で戻ってきやがったんだよな、ほんとに。なかなか封印カード。封印カードって何なんだろうね。封印をさせてどうしてんだろう。さあ、なるほどね。よし。俺が1を出す。4! つらい。ちょっと待って。4。1、2、3、4。ちょっと待って。金沢で何か買えるかだな。あー、でも今の手持ちから考えると、ここは得策じゃないか。ここはカードをしたためておこう。こいつがゴールしたらマジで泣く。特急、もうどんだけ特急なんだよ。新幹線リニアが欲しいところですね。あー、メヤコンコンやられー、お前これが冷静沈着に実行できるかって目の前でゴールかっさかれてったんだぞ。こいつなんで1位ってさ、1位になるようなことばっかりが起きるの。もう1なんだから6とか取ってどっかパーン取って、しかも金が増えてるんだよ。俺460万しかもらってなかったのに、なぜかこいつは2億数千万をもらってやがる。何千万か見送ってほしてしまったから、もう行く。急に遠くなったら四国中央、愛媛県四国中央、愛媛県がどうやら四国の中央でらしい。面積だけで言ったら高知県の方が高いけどな。そしてお前1回泊まったことあるんかい。ここめちゃめちゃ買い占めていくやんけ。絶対に乗っ取ってやる。10億突破しやがった。ほら、特急収入。ありえねえって。なんでこう、1位をどんどんさ、こう、なんていうの、優遇していくようなカードっていうのをこう、与えられていくの。宝くじ止まってあげなさいよ。宝くじ止まったらまた折り返してなんか、ほんとかわいそう。こいつ、どんどん戻されていくんだもん。どっちかって言って、進行方向に向かってってるって感じがしたけどな。で、俺、何お、ナイスですね。なんか分かんないけど急に絶好調になっちゃった。ありがとうございます。日本中のカードがナイスですね。スーパーカードになります。しかもさらし強行カード最高の2個、時からですか3強なる御用心、さらに青バスの村の金額がいつもの3倍が痛みつくし、よっしゃ、俺を全然破産させる気のない展開になってきたけど、それでも大丈夫だろうか。よっしゃ、どこどこぶっちぎっていくぞ。こっち特急周囲を持ってやがんな。特急周囲を持ってやがるからさ、まあ、ハンデ。よっしゃ、ナイスですね。いいですね、ナイスですね。ここは普通のカードでもいいカードがもらえる確率が高くなります。かといって、リトルだ。取り返しカードってなんだ。とりあえず、育成、ベイン、のぞみ、起きた、のぞみ、周遊カード、ナイスですね。たまりませんね。で、こういう場合は、特急カード、あ、でも特急カードどうせなんもない。一応、で、こいつなんですよ。特急周遊カードでぐるぐる回ってきやがるからさ、俺にどうせ落ちてくるんだろう、福井県ですか。はいはい、恐竜買ってください。恐竜博物館92億ですね。安いですね。いや、ほんと、92億が安い。てか、92億とかっていう額をさ、果たして手持ちで持つことができるのかって話ね。100年も経ってくると、やっぱり買える、なんだろう、物件が少なくなってって、まあ、なんか問答無用で、こう金を貯めていかざるを得ないんだろうな。でもさ、俺さ、素人童貞だからさ、一生懸命桃鉄を何回かやったことあるんだけど、頑張って5年しかやったことがないから、うん、果たしてね、そこはちょっと待って、3、2、1、ほう、ナイスですね。もうナイスしか止まらないじゃないですか。ナイスで、誰かを絶不調にすることができるっていうカードか。オッケーオッケー、トピックスです。やんな、8月でよ。また、香水大好き。香水超うまいの。あのね、
な20世紀梨とかが、なんかとあの鳥取県に親戚がいたんだけど、あのちょっと頭のおかしな親戚で、でもなぜかそこの、あの梨だけはあの毎年送ってくれるって丁寧な人がいたんだけど、頭おかしいんだけどね。なのでこ、あのね、とあのね、20世紀梨美味しいんですけど、ちょっとやっぱ酸味が勝つというか、やっぱり甘みが勝つ、僕個人はね、あの、香水の方が好きっていうことですね。まあ、スカトールスプレーをかけられたところで、あの、全然関係ないというか、あの、飛ばされたところで、僕はナイスですから、あの、何回でもウェルカムバックしてくるよ。オッケー、じゃあ、東尋坊で、東尋坊ってさ、ほら、あの、投げる人って書いてさ、あの、東尋って言われて、だから自殺の名所とも言われたりするよね。なんかサスペンス映画のさ、サスペンス映画じゃない、サスペンスドラマのさ、なんかあの結構その、犯人追い詰める場所とかであの、撮影になっているとかもするらしいんだけど、こいつここでキングボンビーとかになってるのもう、かわいそうでしかないわ、本当に。ドラマだよね。ということで、なんかいろいろと進化やってるところで、さあ、誰だ？やっぱそうなるよね。かわいそう。絶対なすりつけられないでしょ。ほんと。どう見ても顔のでかいザキヤマだよね。ということで、僕は今日はお供はですね、ソイプロテインです。演出だけはゴリパレですね。あれでも結局さ、3種類しか出てこないの。ボンビーの種類で言ったらなんか3しか出てこなかったらなんかしょぼいよね。他にもあるのかな。5年プレイの中ではやっぱキングボンビーとベビーボンビーと、あ、チビボンビーだっけ、ミニボンビーだっけ。来月から、来月ジャパとしてどうにもならんぞ。あれ、あ、優しい。あの次月からなんだ。大体の当月から。何、お前も欲深いやつだな。では今月からプレゼントしてやると。オーバーマー大統領に止まっちゃったよ。大統領か。あ、大統領全部変える。やった、大統領全部占拠してやろう。願ったり叶ったりで1200万。いいですよ、いいですよ。いいです、いいです、いいです。あ、もう、あの、なんかなったらもうその時はその時です。やった、収益2倍。はい、独占1個目。でも、4年目でようやく独占1個目ってなんか結構少ない、あの、遅いペースかもしれないですね。ということで、はい、なんか特急種。はい、どんどんくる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 回っていきましょう。連帯保証人ってなんだっけ、借金を背負ってる時になんかみんなであの借金を分散しましょうみたいな、そんなカードだったっけ。ということで、お金、あ、そっか、お金3倍でもいいんだよな。お金3倍かやっぱナイスですね、がいいのかもしれないですね。さあ、で、こっちは果たして打開策はあるのか、それとも俺たちの方向に向かってきてるのか、どうなんだろうな。まあ、今更のそんなあぶく銭を手に入れたところで全く持ってる意味がないと思うんだけど、さあ、果たしてこいつってどうなるんでしょうか。こいつの運命やりたい。なんか魂がなんとか抜けてったけど、あれ、この大臣社長って何人かいたのかな。今夜楽しく過ごす仲間たくさん、レッツハブパーティー。キングデビルとかいるんだ。へぇ、全然知らないですね。640万。いや、優しいですね。あれ、リトルデビルってそんなに少なかったっけ。あれ、デビル 6000？ あれ、嘘。あー、でも結局借金を背負うことには変わりがないというね。以上、物件。あー、ハリ鍋って何なんだろう。ハーリセンボンノーマスってやつなのかな。ということで、ナイスですね。くるくる行きましょう。12、こっち、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11。 OK、 ナイスですね。ナイス、切り止まって、ナイスですね。あ、全然ナイスじゃないですね。どれを捨てましょうか、どれを捨てましょうかと言われて、絶不調は、このカードしばらくないで、あー、なるほどね。1か2かは違いませんと。あー、これだと特性は今のところいらないですね。特性を手に入れたところどうせ俺は破産するんだからさ、なんかあの最後の最後の0円に戻したところでさ、誰も面白くないよって話は。特急集ナイスですね、頑張ってくださいね。はい、 4マス進んだところで全く持って見ないですよ。特急集が消えて再開カードは今お前に持ってても仕方がないで、再開カードが喉から出るほど、あ、喉チンコがプルプルするほど欲しいな。今こいつなんだ、雷神社長がね、喉チンコ社長欲しいんですよね。喉チンコ社長ってなんだ、ノーチップが出るほど。あー、そしてカードが全部吹き飛ばされていくってことですね。残念ですね。グエーカードなんかも全て捨ててやる。あー、どんなカード持ってたか知らないけど、かわいそうとしか言いようがないよ。ってことで13ってことはもうこれゴールできるじゃん。できないんだよね。ナイスじゃないですね。ってことでゴールでも、あ、できたらもういけるよね。こっち、あ、ちょっと待って、こっちからいける、こっちからいけますね。ナイスですね。ってことでいきましょう。さあ、いいカード、ロイヤル EX ボーズ丸儲けカード、ボーズ丸儲け、他の社長さんたちの持ち金を全部もらえてしまいます。なんていいカードなんでしょう。そうなったら、なんかもうこうなったら乗っ取りとかいらなくねって思うんだけど、なんか俺進むのが好きなんだよね。なんかいろいろと進むのが好きだから乗っ取りいらねえや。いや、乗っ取りを捨てるのがバカだっていう選択肢っていうのは、あの皆さんおっしゃる通りなんですよ。でもね、あのね、俺はね、ゴリゴリ進みたい。雷神、宮田明治、あー、帰ってきたんですね。なんだかとか、可愛い子には旅をさせようっていう、1200。まあ、借金を背負ってないだけマシかもしれないね。カードを捨てさせられてるってね。でもね、いずれね、その捨てられたカードがね、まだ、ドラに翼だと、お前、なんてずるいやつだ。あ、違う、でもあれか。ゴールしない限り2倍にならないってことか。で、またカードを捨てらせて、あお、さあ、旅に出るじゃん。10泊11日。10泊11日ってことは今何月？ 10 月とか11月、来年の
夏くらいまでなんかとか、うわーこれなんかあれですよね、あの右が青生地左が赤犬みたいな戦いの場所に行っちゃったよね。ってことで、まだナイスですねが続いてるんですね。ナイスですね。これほいくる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 行きましょう。8、11とは、ちょっと待ってね、11とは、あいけない、どう頑張ってもいけないのか、どう頑張ってもどうあがいてもいけないのであれば、 S とかあるんだ、へースペシャル最強か、あのヘリコプター乗ったところで仕方がないし、これちなみに何がある、ちょっと待ってね、新幹線特急お払い星飛び、星飛びって2億もするんだ、周遊とかじゃあなんぼすんのよ、4億とかかな、スペシャルカードも別にいらないし、じゃあとりあえずあでもナイスになってるってことはあえて離れないといけない。でも俺持ち金がねえんだよ、持ち金がないからナイスしましょうか。ということでナイスですね、行きましょう。さあどんなナイスカードが手に入るかな。ナイスですね、ダビングか、あダビングいいですね、ダビングいいってことは望み周囲を増やすか坊主丸儲けを増やすかで、とりあえず特急カードいらないですね、いいナイスですね。さあどうなるかな。とりあえずこの1位の陽気日野郎何でかしら、わさあ今年も日本食品日本一ショインサー世界2のこの方、うまいうまい、私は丸いです、なんかグルメ兵法みたいな体験してやがんな、日本の食べ物はどれでも美味しいです、まあどうせヒコマルなんだけどね、あのカラーコンタクト入れたヒコマルみたいな顔してるんだけど、でも今一番欲しい4年度の陽気日、なんで1位にこうなんか1年間毎月臨時収入が入るだと、お前1位優遇しすぎてるものが絶望を与えるのがこのゲームだろ、俺100年後に何回言うんだその話、もういいよ。さあまあ今恐ろしく絶望しているこの方の前で俺何も言えないんですよ。さあ一旦でいけ、さあ10泊まあ1泊目が始まったところで一体どうなるかな。はい、ということで借金を背負ってお金が足りません、中津段ボール引っ張ってイカ焼き宮田メンチで全部売ったけど無理ですね、復唱忘れるな、さらにリトルデビルカード、あここで出てくるので、金をなんか振っちゃう、でもめっちゃパイプオルガンの音楽がパラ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 、あれちょっと待って、さ最初ターンでさリトルとさリトル4匹とさデビル2匹とさキングデビルがついたじゃなかったっけ、あれ全部こボンビラスの世界にはあまりにも強すぎて無理ってことか、いやーこれどっちがいいんだろうな、どう思う、望み周遊か坊主丸儲け、でも坊主丸儲けはさこれさ借金背負ってる時に使ったらその借金をもらっちゃうとかそういうオチになるのかな、だとしたら結構きついんだけど、ちょっと待ってね、6でしょ、ない、あー空きますを、あそっかでも今ナイス止まっちゃったら無駄なのか、じゃあ境でいきましょう、どうせ誰も今俺の方に近づいてこれないもんね、ピッピやってなりポッポ屋みたいな、ピッピ飯ってなんだ、指を振ったらなんかクラブハンマーとかでカニソースとかついてくるとかそういうオチなのかな、こいつであと何マスなの、福知山、あれちょっと意外と近いぞ、おお意外と近いところにいる、やばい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 、うわこいつも金も持ってるし物件も持ってるし、もう1000円工場もう1000円、いやーちょっと3200万かってことは今買った金よりもあれだな、2000万で買ったってことはさ1200万って収益も得してるし現金も得してるって最悪やな、ああもうしゃあない、プロテイン飲もう、で今回のねソイプロテインってさこれ毎回混ぜないとさ重すぎてどんどん戻ってくるんで、うわギリギリあれいけるかどうかも分かんないってところですね、でまたどうせ地味に受かる、こんなリトルデビルって金少なかった、100年設定だからこんなに少ないのかな、ということで3を出しましょう、はいゴールでーす、2マジかよ、こんなことしたら急行あっち行け、シッシあっち行きカードってなんだっけ、この以上は、貧乏神が、貧乏神むしろウェルカムなんでいらないですね。はい、どうせなら俺のこう資産をどんどん奪ってってくれよって、俺にキングボンビーがつけるもんならついてみなっていう話なんだけど、うわ、こいつ9出しそうだな、9出したらマジでぶっ飛ばす。オッケー、じゃあマイナスですね、お金払っていきなさいよ。まあ、あとキービ団子、ママカリ。ママカリっていうのは、その、まあ、マンマっていうじゃないですか、お金、ご飯ですね。そのマンマを隣に、の家に借りに行きたいくらいうまい飯っていうことでママカリっていう言い方をするんですけど、さあ果たしてこれは、あれこれはどうなる、おどうなる、アイスエイジ、うわ緊張の瞬間、アイスエイジ、あーゆっくりスタート地点に戻ってもらいましょう、もうなんか4泊くらいしてんじゃんねこいつ、かわいそう、
そして戻されたら残っているマスの、あのサイコロのマス目進むことができないという、残酷すぎるやろ。俺も残酷だな、残酷になれ。ちょっと待って、ちょっと戻って 1,2,3 わ、赤マスばっかりやん。いや今更こうぶっ飛び、ぶっ飛び、あーでぶっ飛びもいいんだよな。まあでも星飛びがあるからいっか。でちょっとここで特急周囲を使いましょう。でもこいつ急行周囲使ってゴールしそうなんだ、6だもんな。あぶねー。あなんかすごい目の前に、うわーなんか私金持ちなのよアピールをめちゃくちゃしてくる。畑を目の前で買って金持ちアピール超してきやがる。絶対後ろからツンツンしてやっからな、穴という穴に向かって。さあこいつは果たして、あ今度赤犬に行くのかな、それとも2人が拮抗して戦っているところを正面行くのかな。あ今度赤犬の方に行った。お前元帥の方に行ったら絶対ゴールできないぜ、大変だぜ元帥の方行ったら。なああの悪は全て根絶やしにしなければならんのじゃーとか言ってさ、ゴリゴリに襲ってくるわけじゃん。やばいってやばいって。ということで、6マスなんだけど、とりあえず特急を1個使っちゃいましょう。チャーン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 。あ、やっ、やった、こっちでちょうど6使えるっていう。やったチャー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 。現実世界で一番遠いのは陽気比だから、陽気比つけるようにしてくれたらすごく助かるんだけど、あれこれ今3月だっけ。住民は大歓迎ですぞ。地元から援助金を受け取って2億3000、あれなんかさっきよりも少ない気がする。なんでだ、貧乏って、来人者しろでーす。あの異世界も含まれるってことですね。もうかわいそうだ、本当にかわいそう。ということでチャラッチャッチャチャチャ、うわなんかもう西と東を行ったり来たりしてるな。激戦地原宿に向かっていきましょう。で四国中央で2億3000万で、うわー何霧の森大福、おむつ、おむつ超欲しいんだけど今。あーでも今は別にいらないか、もう今パンツトレーニング頑張ってくれてるからね娘ちゃんがね、精子工場。赤、あ、ちょっと言っちゃいけない方の精子が出てきたからもうダメです。じゃとりあえず2億で買っておきましょう。はい、3月だしね。あれ3月だよねこれ今。その他、あ、セーブができるんだ一応。でも3月ということで、はい、チャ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 。さあキャスター、でもなどうせまた離れてんだろうな。キャスターヤシャ姫です。そう、1位がね、ゴリゴリに、ね、あ、でも、収益的にはそんなに離れてない。よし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 。で、すごい、あ、でも4億差になってる。2億ないくらいになってたんだったのに。そう、腹立つなぁ。そして、雷神社長がかわいそうだなぁ。まあ、でも、初めからずっとね、借金生活って面白くないからね。はい、ということで、無事に、4年目も終了したということで、5年目、ようやく20分の1たどり着くかっていうところですね。次回パートもぜひお楽しみいただけたら幸いです。チャンネル登録ボタン、グッドボタンもよろしく。ではまたお会いしましょう。バイダラ。